さんこんにちは、フラワーディスシです。今日はこちらのプロテアを使ったアレンジメントを皆さんに紹介します。この、ね、プロテアとかワイルドフラワー系のお花はすごくこうかっこいいアレンジメントができます。またこれからすごく、ね、こう暑い日が続くんですけれども、この暑い夏でも日持ちをするアレンジメントを作ることができます。もう一石二鳥なんですね。なので今日はこちらのかっこいい系のアレンジメントを皆さんに紹介していきたいと思いますので、最後までご視聴ください。それではね、早速いってみましょう。どうぞ。はい、今日使う器はこちらですね。で早速いってみましょう。はい、まず最初にこのプロテアをね刺していくんですけれども、ここ結構重要なポイントで、このプロテアの高さですね。高さ、それとあとこの葉っぱをどこまで間引くか、これねかなりアレンジメントを作っていく上で重要なポイントになります。今回はこのくらいの高さですね。このくらいの高さにしたいので、葉っぱも少しこうそこまで間引きますね。でここの花とプロテアの間ですね、ここを少し開ける、間引いて開ける、そのまんま普通にこうバサバサやっていく人いるんですけど、それはねまあ最初のうちはいいんですけど、ちょっとナンセンスです。なので少しこうやって間引いて、でこの葉っぱ、今ついてる葉っぱもこう少しこう花から離してあげて、まあ、こういう状態ですね。こういうすっきりした状態でプロテアを刺してあげます。はい、では今回はこのプロテアはですね、ちょっとこう短めに刺します。はい、プロテアが2本とかある場合はちょっと高めと低めとかでもいいんですけど、1本しかない場合は割とまあこういう大きい花はね短めに刺しておくといいと思います。でここでこのドラセナを刺します。こうパーツに分けて、まあこれ結構毎度なんですけど、巻いてホチキスで止めたものを刺します。リューカデンドロをね刺していきます。この短い部分と短い部分とか枝をと切り分けてとか、これ手でも取れますから取って、この長い部分と短い部分をとりあえず作ります。長い部分というのはこういうふうに枝取りした長い部分ですね。短いのはこういうふうに短くしたものです。でこう枝取りしたものはここら辺の中間の葉っぱは取って、こう茎をすんなりとねすっきりと見せましょう。で長いドラセナじゃなくてリューカデンドロはこの上にとかこの横にこう刺していきますね。今回は上に刺していきましょう。で短くしたリューカデンドロはこう短くね根元に刺していきます。はい、こちらでこのリューカデンドロの短いのが入りました。ここで、このアンスリウムをね入れていきます。このニューサイランを入れていきます。
よく購入サイダーも癖をつけて、でこのワイヤーをで U ピンをねこう作って U ピンでこういうところにフォームに留めていきます。こういう動きを出してきますね。でこのニューサイランもこう裂くことができるので、例えば下は1つにしておいて上だけこのように2つに裂いて違う動きを出していくってこともできます。こうしておいて、はい、このようにこう2枚違う動きを作ることもできますね。あとはこう裂いてこう丸めて動きを完全につけてしまってホチキスで止めます。この先っぽがピュンと立ってるとすごいこうやりにくいんで、先っぽは必ずこう丸めておきます。こうですね。そして先を細くしてフォームに刺しやすいようにして、刺すとこうアクセントがついてる。でもうこれは皆さんの好きなようにニューサイランを遊ばしていきましょう。この遊び心が大事ですね。はい、こちらでニューサイランが入りました。最後にもう一つアクセントで違う色のアンスリウムを入れていきます。はい、こちらで完成です。では正面から見てみましょう。はい、こちらのアレンジメントはいかがだったでしょうか。ワイルドフラワー系のようなね、力強いガツンとした飾りの場合は、ニューサイランのこうアクセントラインとかで中に入るね、アクセントラインで、動きを出したりとか柔らかさを出したりしていくと素敵なアレンジメントを作ることができます。ぜひ皆さんも試してみてください。では今日はこちらでレッスンを終わりにしたいと思います。また次回お会いしましょう。 See you next time. Thank you.